もしも家康の祖父松平清康が生き抜いていたら。皆さんこんにちは。今回の歴史じっくり聞こうは、もしも家康の祖父松平清康が生き抜いていたらについて紹介していこうと思います。戦国乱世竹縄の東海地方に一人の英明な人物が登場しました。あの徳川家康の祖父であり、若年にして三河を統一してみせた松平清康です。周辺の勢力を切り従え、さあこれから打って出ようという時、残念ながら強靭に倒れてしまうのですが、もし清康が生き抜いていたら、その後の歴史はどう変わったのでしょうか。今回は清康が天寿を全うしたと仮定して、イフストーリーをお届けできたらと思います。松平初流から三河統一へ、清康の英明ぶりとは。まず清康の出自は嫡流ではなく初流に過ぎません。ちょうど岡崎市にあたる岩津へ移り住んだ松平氏は、代を重ねるたびに初流を輩出し、やがて十八松平と呼ばれる分家に分かれました。あくまで岩津松平家が宗家であり、それぞれの分家が各地に割拠していたのです。しかし戦国時代を迎える頃、三河は難しい時期を迎えていました。守護吉良氏の没落に伴って、駿河遠江を領する今川氏の勢力が増し、松平一族は苦境に立たされたのです。永正5年1508年、伊勢宗瑞率いる今川軍が三河へ侵攻し、松平親長がこもる岩津城を攻撃しました。城を落とされたことで近長は逃亡し、そのまま岩津松平家は没落してしまいます。一方、果敢な抵抗を見せたのが分家の一つである安城松平家の松平長親でした。見事に今川軍を退けたことで武名を近隣へとどろかせ、宗家にとって変わる存在となったのです。しかし長近の名声を台無しにした男がいました。すでに家督を継いでいた嫡男松平信忠です。暗愚を絵に描いたような人物で、全く政務を顧みることなく、家臣や領民の反発を招いたとか。そこで長近以下一門や重臣たちが協議を重ねた上で、信忠の隠居が決まり、代わって家督を相続したのが信忠の子清康でした。まだ13歳という若さでしたが、幼少から器量に優れ、聡明さを持ち合わせていたようです。そして家督を継いでから2年後の大永5年1525年、清康はいよいよ三河統一戦へ乗り出しました。まず標的としたのは、鈴木重政が守る西三河の要衝飛鳥城です。2000の軍勢で果敢に攻めるものの、頑強な抵抗にあって攻め落とすことができません。そこで自らの姉を重政の嫡男重直に嫁がせることで和睦を結びました。これは実質的に鈴木氏を従属させたことを意味し、清康はわずか15歳にして江南織り交ぜた軍略と政略を持っていたことになります。続いて清康は三河で最も豊かだった岡崎一帯へ狙いをつけました。ここには岡崎松平家の松平信貞がいたのですが、まず清康は岡崎城の南にあった山中城を奪取、西と南から攻撃する体制を整えます。すると勢いを恐れた信貞はあっけなく屈服し、岡崎城を明け渡しました。享禄3年1530年、西寄りに新しい岡崎城を築城した清康は、古くからの権威を持っていた吉良氏を武力で圧倒し、さらに東三河へ転じて牧野氏の今橋城を攻略します。こうして周辺の国衆怒号たちを次々に支配下に収め、三河はほぼ清康によって統一されたのです。
もし森山崩れが起こらなかったら、清康がなぜそこまで勢力を伸長できたのか。確かに彼自身の才能による部分もありますが、対外的な環境に恵まれていた側面もあります。最大の敵だった今川氏は若い氏輝が当主となっており、西へ目を向ける余裕がありません。むしろ相模の北条氏と連携して甲斐の武田氏を攻める体制に入っていました。清康はそんな強敵の隙をついて一気に三河で勢力を拡大したのです。しかし三河には松平一門でありながら獅子心中の虫がいました。それが尾張の森山へ移っていた松平信忠です。かつて強制的に隠居させられた松平信忠の弟で、清康からすれば叔父にあたる人物でした。表面上は清康に従う素振りを見せていた信忠ですが、下地に従わないなど、ことあるごとに清康を困らせています。そしてあろうことか、尾張の織田信秀と結んで公然と反旗を翻したのです。清康も信貞を叩き潰す絶好の機会だと考えたのでしょう。天文2年1533年には信貞方の信濃城を攻め落とし、いよいよ信貞がこもる森山城へ迫りました。天文4年1535年、清康は森山城一帯に軍勢を展開させ、本陣をどっしりと置いています。矢田川の向こう岸には織田方の援軍も展開していますが、動く素振りはないようです。ものの3日で落としてみせよう。清康は強い決心で臨みますが、不安がないわけではありません。なぜなら不穏な噂があったからです。それは家臣の阿部定義が敵と内通しているというもの。清康は信ずるに足りないと考えていましたが、家臣たちの多くは少なからず動揺しています。そこで定義を本陣へ招いた上で本心を聞こうと考えました。本陣へ呼び出される寸前、定義は息子の弥七郎に言います。わしが敵と通じているなど馬鹿げた話だが、万に一つわしが上意討ちにあったなら、決して胆量を起こすでないと。さて定義を呼び出すのは翌日の予定でしたが、急に胸騒ぎを覚えた清康は深夜にもかかわらず使いをやり、本陣へ定義を招きました。そして改めて真意を問いただします。もちろん定義は謀反を起こすつもりなど毛頭なく、これからも忠誠を誓うつもりだと述べました。清康は満足げに、明日皆の前で定義の忠義が揺るぎないことを語ろうと約束したのです。そして翌日のこと、主だった家臣を集めた清康は、阿部家は安城不代であり、定義は紛れもなく忠義の臣である、もし定義を疑うのであれば、わしは堺、大久保、本田までも疑わねばならぬ。つまらぬ噂など信じず、おのおのが一枚岩となって森山城へ攻めかかれと皆を鼓舞しました。清康の激励を受けた者たちは一斉に歓声を上げ、その声は近隣にこだまします。すると本陣につながれていた馬が騒ぎに驚いたのか暴れ出しました。これを見た清康は、ほほう、馬どもも勇み立っておるなと顔をほころばせたのです。史実では馬が暴れたことで父が撃たれたと勘違いした阿部弥七郎が清康を撃つのですが、このストーリーでは清康が殺されることはありません。むしろ部下たちを鼓舞したことで家臣団の結束は強まり、士気は天をつくほどとなりました。そして清康の思惑通り、森山城は3日持たずに陥落し、名実ともに三河は統一されたのです。今川氏を味方につけた清康の戦略とは、
守山城が陥落した後、三河の外では大きな動きが起こりつつありました。まず翌天文5年1536年に今川氏輝が死去し、さらに弟彦五郎も亡くなると、家督継承をめぐる花倉の乱が始まります。一方、尾張では所流に過ぎなかった織田信秀が宗家を圧倒する存在となり、着実に勢力を拡大していました。清康にとってどちらも警戒すべき存在ですが、もし東西に強敵を抱えてしまっては苦しくなるばかり。そんな愚を犯すわけにはいきません。そこで今川と吉見を通じることで三河の安泰を図ろうとしたのです。そこで宿老の宇津忠重を呼び寄せた清康は、自らの胸の内を明かしました。五郎左衛門、すまぬが駿府へ向かってほしい、そして寿慶尼様にお味方する旨を伝えてまいるのだ。今川家の内紛に介入なされるので？驚く忠重ですが、清康はこう諭します。他家のことに首を突っ込むのはよろしくないが、これは我らにとって好機と考えておる。わしの見立てでは、泉岳松鳳殿には寿慶尼様、大元節斎殿がつき、さらには北条も味方するだろう。勝つのは間違いないが、しかし勢いがまだ足りぬ。もし松平が援軍を出すというなら飛びつくに違いあるまい。なるほど、今川に貸しを作るわけですな。忠重は膝を打って納得しました。その通りだ。貸しを作った上で和議を整え、今川には我らの後ろ盾となってもらう。直ちに岡崎を立った忠重はうまく交渉をまとめて帰国し、泉岳松鳳の要請に応じる形で清康は3000の援軍を送りました。そして花倉の乱は清康の予想通り泉岳松鳳の圧勝に終わり、やがて義元と名乗って戦国大名への道を歩み出すのです。また松平氏と今川氏の間で同盟が成立し、清康のもとには今川氏親の御女が正室として迎えられました。すでに嫡男広忠は誕生していたものの、婚姻によって得た今川氏との強固なつながりは何にも代えがたいものでしょう。さて、清康はもう一つの布石を打ちます。それは三河西部から尾張知多郡一帯に勢力を持つ水野氏を取り込むことでした。かねてより吉見を通じていたものの、水野氏の所領は織田の支配権と隣接しています。もし織田方へ寝返れば、三河西部は危うくなってしまうでしょう。そこで11歳になる広忠と、まだ8歳だった水野忠政の娘お代との婚姻を進めるのです。ちなみに幼少での結婚は決して珍しいことではなく、一般的に政略として用いられてきました。水野側も松平とは婚姻によってつながりがあった関係から好意的な対応を見せています。そして天文7年1538年、お代が岡崎城へ腰入れしてきたことにより水野氏との同盟が成立。清康は東西に頼りがいのある盟友を得たのです。これで織田信秀に対し刈谷城と守山城を起点として攻勢をかける体制が整いました。この時点での松平氏は史実とは全く異なる存在感を表していたのです。織田信秀との飽くなき激闘。一方、尾張では織田信秀も動いていました。天文7年1538年には今川氏豊を追いやって名古屋城を奪取し、経済都市熱田を支配。さらに将軍足利義輝に拝謁したり、伊勢神宮遷宮のために献金するなど、中央での活動を活発化しています。清康は苦笑しつつも警戒感をあらわにしました。織田壇上は三河守に任じられたらしい。
このわしを差し置いてな。とはいえ銭の使い方はよう分かっておる御仁じゃ。夢夢侮るでないぞ。清康には分かっていました。尾張の肥沃な土地があり、そして対馬と熱田という経済圏を支配したことで、信秀はそこらの大名をしのぐほどの力を持っていることを。それゆえにたやすく尾張へ出兵できなかったのです。また天文11年1542年に美濃へ侵攻した信秀は、各地で斎藤道三の軍勢を打ち破るという戦いぶりを見せました。清康は銭を持っておる上に戦まで強いとは、これは厄介じゃなと思うほかありません。しかし好機が訪れたのは天文13年1544年のこと。斎藤道三の居城稲葉山城まで攻め込んだまでは良かったものの、反撃を受けて大敗してしまったのです。信秀の求心力が低下した今、尾張へ攻め込むには絶好のチャンスでした。清康は早速8000に及ぶ軍勢を編成、さらに名古屋城を奪還することを名目に今川の援軍3000を味方につけたのです。刈谷からまっすぐ鳴海城と大高城を目指す松平今川連合軍ですが、大浜街道を進む行く手に現れたのが織田勢です。5000という加兵ですが、ここで果敢に戦いを仕掛けてきました。激戦の中で一進一退のせめぎ合いが続きますが、ここで鳴海城から出撃した山口憲継によって松平勢は側面を突かれてしまいます。その異変によってまず先陣が崩れ立ち、そこから織田勢に押し込まれてしまいました。不利を悟った清康はすかさず陣を立て直すべく後退を下知し、どうにか軍勢の崩壊を防ぎます。そして追撃を避けつつ小川城まで撤退したのです。これほどまでに織田勢が強いとは。清康は改めて信秀の強さを実感しました。常に兵を鍛え上げ、強敵の斎藤氏と感化を交えてきたことで、織田勢は屈強の軍勢となっていたのです。その後も清康は軍勢を繰り出して領城の奪取を図りますが、どうしても落とすことができません。逆に攻め込まれて刈谷城が危機に陥ることもありました。しかしいくら信秀とはいえ、美濃と三河に敵を抱えたままでは苦戦するほかありません。天文17年1548年には美濃の拠点だった大垣城が奪い取られ、さらに犬山城の織田信清が離反。また清康の調略が功を奏して、鳴海城の山口憲継、大高城の水野忠氏が相次いで松平方に下りました。主勢一方になる信秀ですが、ついに両面作戦の愚を悟って斎藤氏との和睦を模索します。天文18年1549年、斎藤道三の娘貴長が信秀の嫡男信長のもとへ腰入れしたことで、美濃における戦いに終止符が打たれました。とはいえここから信秀の反撃が始まるわけではありません。ちょうど前後して体調を悪化させており、新たな攻勢に踏み切れずにいたのです。そして天文21年1552年、信秀は42歳でこの世を去りました。同い年だった清康は好敵手の死を悼み、弔問の使者を派遣するほどでした。共に諸流として生まれここまでのし上がってきたが、信秀殿の戦いぶりは誠に見事であった。清康は胸の中でつぶやくのです。天才織田信長との対決。さて信秀の後を継いだ信長ですが、早くも天才ぶりを発揮します。信秀が亡くなった同年、赤塚の戦いで山口勢に打撃を与えた後、次いで茅津の戦いでは清須織田家の軍勢を撃破。
その武名を轟かせました。そして翌年には電光石火の勢いで鳴海城を取り戻してしまうのです。清康は援軍を送ろうにも間に合わず、その素早さに驚きました。一体信長はどんな攻め方で城を落としたのだ。清康が側近に尋ねると意外な答えが返ってきました。それが数えきれぬほどの鉄砲を用いて夜討ちを仕掛けたとのこと。当時でも鉄砲は当たり前のように用いられていましたが、固く守った城兵を撃破するほどの数は見たこともありません。信長は父が残した遺産を引き継いで大量の鉄砲を手に入れていたのです。次に狙われるのは大高城で間違いなく、清康はそれを阻止するべく動き出しました。ところが信長の方が一手も二手も上だったようです。松平勢が出陣するよりも早く大高城を奪い返してみせました。やはり大量の鉄砲によって城兵の度肝を抜き、混乱に乗じて陥落させるというやり方です。信長は父以上に常人ならざる人物のようじゃ。清康は舌を巻き、信長に対して警戒心を強めました。ここから松平と織田との間には奇妙な小康状態が続くのですが、もちろん双方が反目し合っていたのは言うまでもありません。互いに境界を固めつつ睨み合いが続きました。さて信長は弟信雄の反乱を鎮圧し、さらに浮野の戦いでは岩倉織田家を撃破、尾張のほとんどを支配下に収めています。斎藤道三が廃止したとはいえ、独力でも松平と戦える状況にありました。一方清康も国政の安定に努めつつ、今川氏とのさらなる関係を模索しています。すでに嫡男広忠は死没していたものの、孫の竹千代がようやく元服を迎えたことで、今川から正室を迎える話が持ち上がったのです。その相手とは今川一門である関口氏純の娘瀬名姫でした。やがて竹千代は家康と名乗り、いよいよ初陣の時を迎えます。清康は孫のためにとっておきの舞台を考えていました。今こそ宿敵織田との戦いに終止符を打ち、尾張を手に入れてみせる、そして家康を我が跡取りとして知らしめるべきであろう。つまり信長に決戦を挑み、長年の宿願だった尾張制覇を果たそうとしたのです。そして実質的な指揮は清康が取るものの、総大将には家康を据えました。弘治3年1557年、およそ1万の松平勢が岡崎を出陣、また5000の今川勢が合流しています。さらに刈谷から水野勢3000も加わり、合わせて1万8000の大軍が尾張を目指しました。一方背後に斎藤という強敵を抱える織田にとって、信長が動かせるのはせいぜい5000程度です。ここで清康は軍勢を二手に分けました。一つは総大将家康が率いる本軍1万、これは靴掛城から鳴海城へまっすぐ進ませます。そして清康は別動隊を率いて南を迂回しながら大高城を目指しました。途中まで敵の抵抗はありません。おそらく松平勢を引き寄せてから決戦を挑むつもりでしょう。山中を行軍する清康のもとには次々に情報がもたらされます。まず本軍は順調に進んで鳴海城を四股の間に捉えたこと、そして行く手の大高城には織田の兵がわずかしかこもっていないことが分かりました。もしや鳴海と大高を捨てるつもりか。清康にはどうも信長の思惑が分かりません。定石なら鳴海から大高を結ぶ線を防衛線とするはず。
そんな動きはないというのです。やがて本軍からは鳴海城を総攻めにしているという報告が届きました。もはや陥落は時間の問題でしょう。清康は不安を振り払うかのように進軍を急がせます。そして山を越え海に面した大高城が間近に見える頃、清康は本陣を山の中腹に置き、先陣を繰り出して城攻めを開始しました。やはり城側の抵抗は微弱で、ほどなくして陥落するに違いありません。清康がふと安心した時、突如として異変が起こりました。山頂付近がにわかに騒がしくなり、何事かと振り向いた瞬間、凄まじいばかりの銃撃に襲われたのです。本陣では多くの者が倒れ、負傷者が続出していきます。全く事態が把握できない清康でしたが、それが織田勢だと気づいたのはすぐでした。織田方の鉄砲隊が山頂へ陣取り、一斉に射撃を加えてきたのです。それも並大抵の数ではありません。もしや信長か。清康がそう考えるのも無理はありません。この尾張東部一帯はかねてから信長が知り尽くした地でした。また各地へ密偵や石膏をあらかじめ派遣しており、松平別動隊の動きは逐一把握されていたのです。家康の本軍ではなくわしを狙うとはな。清康は思わず舌を巻きました。実質上の司令官は清康本人であり、家康など飾りに過ぎないことを信長は知っていたのです。その頃信長は山頂から鉄砲隊の指揮を取っています。我が領内へ足を踏み入れる者どもよ、思い知るがよい。今こそ清康を討ち取るのだ。信長の下地のもと、今度は旗本や幌衆らが山を駆け下り、清康の本陣へ殺到してきました。すでに松平勢は大混乱に陥っており、逃げ出す者が相次いでいました。しかし松平の先陣は大高城を攻めている途中です。清康は大将として退くわけにはいきません。なんとか踏みとどまって織田勢を押し返すべく部下たちを叱咤し続けました。しかし敵が繰り出す射撃の勢いは止まらず、ついに清康も銃弾の餌食となってしまうのです。腹部を撃たれたことで動けなくなり、すぐに群がり襲ってきた織田勢によって撃たれてしまいました。こうして清康を失った松平別動隊は敗走し、その知らせは家康のもとへもたらされました。祖父の死を知った家康は衝撃を受け、片翼を失った以上もはや戦うべきではないと判断します。そして織田勢の追撃を避けつつ岡崎へ帰還したのです。さて清康が亡くなったことで、急速に松平氏の求心力は低下していきます。まず狩屋を領していた水野信元が離反し、最前線が一気に東へ後退しました。さらに多くの家臣を失ったことで、家臣団は瓦解寸前となっています。おそらく次に予想されるのは信長による大攻勢でしょう。まだ14歳の家康にとってあまりにも状況は厳しすぎました。こうなると義父である今川義元の力を借りるほかなく、おそらく今川氏の影響力が三河へ及んでくるのは確実です。さて家康は織田の攻勢をしのぎ切って独立を保つのか、あるいは三河は今川の属国と化してしまうのか、はたまた別の道が残されているのでしょうか。ここからは皆さんのご想像にお任せしたいと思います。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらの軍配の上のボタンからチャンネル登録できますので、登録していただけると嬉しいです。あ
こちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。